どうしたんですか、団長さん。何か悩み事でしょうか。ああ、そういえば私、最近お掃除させてもらってます。あの、本とか書類とかはいじらないようにしてたんですけど、ご迷惑でしたか？ありがとうございます。汚かったからお掃除したわけじゃなくて、ついついいつもの癖でお掃除しただけで、つまりですね、汚いなって思ったわけじゃないんです。汚いって思ったわけじゃないですけど、お掃除するのはなんというか癖なんです。だからもし団長さんが汚いって言われてるみたいで気を悪くされたらなんて思ったんですが、私がお掃除してたの押し付けがましかったですか？は、はい。安心しました。ではこれからもお掃除させてもらってもいいでしょうか？ありがとうございます。私頑張りますね。ですね、お話ししたかもしれませんが、私実家が旅籠なんですよ。それで小さい頃からお手伝いしてたんです。お掃除とかお洗濯とかお料理とか。旅籠だからいっぱいお部屋もありましたし、だからいろんな部屋を掃除して回ったりするのが今でもなんとなく習慣になってるんですよね。ここもたくさんの部屋がありますよね。いろんなフラワーナイトさんたちが出入りしたりして、実家の旅籠にいた時のことをなんとなく心の底で思い出してたのかもしれません。綺麗に整えた部屋を用意しておもてなしする。そうすればどんな人でもきっと安心してくれます。だからここでもついついいろんな部屋を掃除して回ったり挨拶して回ったりしちゃってて。私この場所も好きです。なんだか懐かしい気分になることができて、いろんな人が来て時には慌ただしく時にはのんびりして、そんな風になんとなく旅籠みたいな雰囲気があるからだと思います。それだけじゃないんです。害虫を倒しに行った帰り、団長さんが出迎えてくれる。私そんな時とても安心するんです。だから他のフラワーナイトさんやここで働いている人たちにとっても、帰ってきたら安心できるような場所だったらいいなってそう思うんですけど、団長さんはどう思いますか？ありがとうございます。では私、団長さんがこの執務室に帰ってきた時、いつでも、はあ、帰ってきたんだなって安心できるような場所にしたいと思います。それでは僭越ながらこれからもお掃除頑張りますね。ただフラワーナイトの仕事も忘れてないですよ。そういえば害虫を倒しに行くのも遠くへ行くことが多いですね。私たちが頑張ったのが実を結んだということでしょうか。そうですよね。それではもっと働けるよう私も精進します。よかったですね、害虫。ああ、私もっと頑張らないとって思ってたのに。いえいえ、別に残念がったりはしていません。
害虫がいないってことはいいことなんですから。あの団長さん、この辺りに害虫が全然いなくなったら、私たちまた別の場所に行くんでしょうか。近くかもしれないし、遠くかもしれない。なるほど。それじゃあ団長さんはどう思いますか。行きたい場所とかは。なるほどなるほど。あれ、私はどうなっちゃうんでしょうか。はい、ぜひお供させてください。なんだか旅人みたいですね。そっか、じゃあ私も旅人になったんですね。旅籠の娘だった時の立場とはもう違う。なんだかしんみりしちゃいますね。はい、なんというか別れを告げる立場になるんだなって。もしかしたらですけど、団長さんも全然別の場所に行ってしまったりとか。うん、きっと団長さんも私には想像できない事情を抱えてて、それでそんな団長さんの事情を私も受け入れ、応援しなきゃいけなくて。って何言ってるんだろう。今のは気にしないでくださいね。あの、私団長さんの命令なら別のところに行っても平気です。もしかしたら離れ離れになることもあるかもしれないけど、けどいつか必ず団長さんのところに帰ってきますから。だから平気ですよ。私がフラワーナイトになったのはたくさんの人を救うためなんですから。本当ですか。私を。そこまで言われるとなんだか恥ずかしいです。でも団長さんはどうして私のことをそんなに。団長さんにも何か事情があるんでしょうか。ありがとうございます。私活躍できているかどうか不安でしたけど、団長さんに認めてもらえているなら嬉しいです。嬉しいですけど、ううん、なんでもないです。私先に帰ってますね。執務室のお掃除をしながら待ってます。団長さん、ゆっくり帰ってきてください。団長さん、お帰りなさい団長さん。掃除まだなんですけど、すみません。いえいえ、団長さんは気にしなくていいんです。私がちょっとぼーっとしてただけで。今からですか。いえ、わかりました。ぜひお供させてください。わかっちゃいましたか。なんだか変だって。あの、私本当にフラワーナイトになる資格があるのかなって思ったんです。いえ、もうフラワーナイトになっちゃってるんですけど。
私は正しかったのかなって。あの団長さんのところに来た時、私フラワーナイトとしてバリバリ働こうって思ってたんですが、団長さんと一緒に過ごしているうちに、なんだか団長さんの方ばかり見ている気がしてきたんです。そもそも私がフラワーナイトになろうと思ったのは、たくさんの困っている人を助けたい。あ、いえ、そうじゃない、違うんです。人を助けるのはもちろんだけど、ただ同情するだけでは人は救えないんだなって、そう思ったからなんです。害虫に苦しめられている人がいる。なのに私は同情して親切心を出して優しくすることで救ったつもりになっていた。そんな私自身が許せなかったのかもしれません。だから私はフラワーナイトになる。力を得て弱い人を守る。そう誓ってフラワーナイトの道を選びました。でも、だったらおかしいですよね。団長さんと離れ離れになることが怖いだなんて。フラワーナイトになったなら、誰かを救うため、どこに行っても戦わなきゃいけない。もし団長さんと離れることがあっても。でも、私の、この気持ち、団長さんと離れたくない。その気持ちは、どこにやればいいんでしょうか。団長さん、優しいんですね。私はダメな子です。あんなに誓ってフラワーナイトになったのに、団長さんと離れたくないと思ってる。そうやって戦ってる。そうです。旅籠にはフラワーナイトもたくさん来てました。そうか、そういうことなんですね。私にも私なりの事情っていうものができたっていうことですね。私には特別な事情なんてない、そう思ってました。いろんな事情を抱えた人たちを見てきたから。でも私にもそういうものができた。私大人になったのかもしれません。くすぐったいですね。なんだか私、いろんな人のために戦います。でも団長さんのことも話したくない。団長さんを話さず幸せにしてあげたい。だから団長さん、一つだけ許してもらってもいいでしょうか。ずっと話さないでください。一緒にいてください。もし離れることがあっても戻ってきてください。団長さんから離れられない、それが私の抱える事情だから。そんなわがままな事情を抱えて戦う私を、団長さんだけは許してくれると嬉しいです。